私どもはそういういらなくなったけれども、ものとしてはきちんとしていて、捨てるにはもったいないものというのを、引き取り、買い取りをして、別の方にお売りするというリユース販売というのを行っています。で、それを積極的にやっていくことによって、自分の住まいを変えたいというときに、より容易に変えることができるようになります。物を捨てたり、無駄にしたりしなくても、新しいものを家の中に入れることができると。でそういったサイクルをですね、回していくことで、おそらく今回の改革ということは進んでいくんだろうと思っております。2015年としてはですね、おおむね、利益としては黒字転換ができるということで、昨日業績予想の発表をしております。そして3年間のこの中期計画を経てどうなるかと、足元の環境は厳しいですけれども、3年後の2017年度に売上高としては594億、営業利益としては19億、当期利益としては14億円を達成する計画でございます。ただ、差は去りながらですね、当期利益14億というのは決して満足できる数字ではありません。そういう意味でですね、何かこのビジネスモデルの転換をする間、なかなか十分な利益で株主様に還元することができない期間中、どのようにして株主様に報いていくかという観点でですね、私どもの自己資本比率 74% という財務体質を背景にしまして、この3年間においては積極的な株主還元施策ということで、配当の増額ということを考えております。で1億程度の利益でしょう、ここは、ほぼほぼ見えているところでございます。で、2年目ですけれども、ここはですね、数字は改善していませんけれども、おおむねここ数年間の例年とほぼ同じような数字の水準です。ですので今回ですね、さっきのつまり2014年の赤字になった大きな原因が広告宣伝費の金額というところにありまして、ここは損益計算書をですね、例えば一昨年、先おととしと比較をしていただきますと、簡単に分かることではございますけれども、この費用のかけ方というところをきちんと見直していくことによって利益水準は確保できます。ですからここの角度はかなり高いものかと思います。そして3年目は少し売上が上がりますけれども、これは法人売上も含めて金額が上がってまいりますが、法人の売上というのは2年3年かけて営業していくものです。すでにもう昨年までの間にもかなり営業活動を積み上げてきておりますので、このあたりのものが最終的に実っていくというところも含めて考えますと、今回はかなり私自身いろいろ精査しましたけれども、比較的保守的な数字として作れているのではないかというふうに考えております。